そもそもこのところに現れたるは平の正門が娘八月姫と申す者にて候。思えばかの今しき天行の乱において我が父正門は平の貞盛また藤原の秀郷のために討ち取られあえなき最後を遂げられしはさても口をしきことにて候。あれどあれ女人に生まれし父の無念晴らすすべもなく日頃信心いたす鞍馬の貴船の宮代に万七21日の願をかけちょうど今宵が満願なり彼はこれよりはあれなる貴船の宮代へと身を急ぎ身辺新たかなる妖術を授かり父の恨み晴らさんぞと思うなり。
しやな我が一年神辻これなる妖術預かりたりあればこれよりは我が名を滝夜叉姫と改めてまた手下ばかり集め一政門の恨みをは晴らさん将軍だ細このところに住み入れたる者は都において朝廷に仕えたて祭る荒野の中将光圀と申す者にて候。またこれなるは藤原の秀郷と申す者にて候。あればこの度平の小次郎正門が娘月姫なる者怪しげなる妖術を船の宮代より授かり名を滝夜叉姫と改め天下に災いをかけるによりよって帝より滝夜叉姫征伐の勅命を被りたなればこれよりは下総の国を渡し足を進めばやぞと思うなり。
われたるは滝夜叉姫殿に仕え申す我がの夜叉丸あたくも丸と申す者なり相手にもあればこたび親の中将につくになるやつ主滝夜叉姫殿征伐のため大間の城に立ち向かったと聞き及びたりあればこれよりは年なる相馬の城を正しご覧の討問なりやいかにこもまる何時あれに続きそうらやおころへはいいや、相馬の城にも着いたと覚えて候。滝夜叉姫殿に申して候。安城何事に手あそう。あればこたび親の中将につくになるやつ滝夜叉姫殿征伐のためこの相馬に向かったと聞き及びて候。あった親の中将光圀が我を討ち取りに来たしかいかに夜叉丸に雲丸何時来と戦の用意ないたし父まさかの無念を見事晴らしてくれようぞ。あこれ
も尽きたと覚えて候。さればこれよりは相馬の城を渡し、急がんぞと思うなり。滝夜叉姫をまたいじとさんは親の中将光圀、また藤原の秀郷となり、藤これなるところにすらい悪事を働くこと数知れず、よってこれなる運用の霊術をもって汝を基礎乱のためこの知恵ばかり来て候。あれば汝を存命打ちとどめんことにや。ただ今のことを同じ。親の中将光圀に現れたるか。手打ち取らんとは肩払いたし、また藤原の秀郷においては我が父正門汝に打ち取られしは無限なことなり。あればこの相馬の城において汝らをば返り討ちにいたしてくれ。谷屋さ丸に蜘蛛丸相手迎えて勝負ないたせ。この
我き船の神たりどり授かりたる妖術をもって何時らお前悩ましてくれ。